はい、おはようございます。ロサンゼルスの浩平です。雨が降ったから結婚しました。先日ですね、僕自分の嫁について全て話しますっていう動画を上げさせてもらったんですよね。で、自分の中でですね、本当にまあ出すど、あの動画出すとき、まあ、こんな誰が興味あるのかなとかちょっと思いながらアップさせてもらったんですよ。で、そしたらですね、まあ、自分の普段出している動画のちょっと倍ぐらいの再生数があったんですよね。で、まあ、たくさんの、まあ、いいねとか、まあ、コメントもいただきまして、まあ、皆さん僕の、まあ、そういったことを興味持っていてくださったのかな、ちょっとわかりませんけれども、なんかで、そしたらもっと僕のことについて教えてほしいとか、まあ、ちょっとそういったコメントもいただいたものですから、で、僕のですね、まあ、今日も、まあ、そんな大してオチはないです。そんな面白いオチは最初からもう言っておきますんで、オチはないんですけれども、まあ、でも雨が降ったから、結婚したのは事実なんですよ。降らなかったらどうなってたか、わからないんですよね。で、今日はですね、まあ、それを、まあ、ちょっとお話しさせていただきたいと思います。はい。でですね、まあ、ちょっとそれだけだとあまりにも、無益だと思ったものですから、アメリカで、まあ、その結婚するのに費用どれぐらいかかるのかということですよね。まあ、それも、ちょっと僕がかかった費用、ちょっと記憶を思い出しながらになるんですけれども、お話ししたいと思います。はい。でですね、まあ、その雨が降った、まあ、その結婚したっていうことなんですけれども、まあ、ちょっとその前にちょっと、少し、お話ししないといけないものですから、まあ、僕っていうのはもう2005年に、留学生としてアメリカに来ているわけなんですよね。で、彼女、嫁の方もですね、アメリカに、来ているわけです。うん。で、2005年に。で、まあ、僕らっていうのは、まあ、一度、その、まあ、違う国、まあ、僕は日本で、彼女は別の国で、まあ、社会人ですね、まあ、数年間やって、ね、ある程度お金ちょっと蓄えてから、こっちに来ているわけです。で、貯金も、まあ、あんまりそんなわずか、そんな多くなかったんですよ。で、彼女の方はですね、ちょっとこれまた言うと怒られるんで、あんまり言わないでおこうと思うんですけれども、あんまりその、まあ、家族がですね、まあ、そんなめちゃくちゃ裕福ではないと。で、そしてなんとかアメリカで、まあ、たくさんお金を作って、まあ、家族にお金、早く、まあ、たくさん送れたり、まあ、家族の学費だったりですね、まあ、そういうのものすごい、急いでたんですよね。で、僕らは2005年に出会って、その当時っていうのは、まあ、その一般的に言う、その恋愛と言いますか、まあ、その、まあ、カップルがよく取るような、まあ、行動と言いますか、例えば映画館行ったりとかですね、まあ、水族館行ったり、まあ、そういったことを、まあ、ちょっと1年目だけはやったんですよ。で、まあ、僕もちょっと持ってきたお金がですね、ちょっと、もうその貯金がもう少なかったんですよね。で、それがすぐ尽きるっていうのが分かってましたし、で、彼女の方もですね、もうあんまり遊んでいる余裕がなかったんですよ。で、まあ、付き合ってすぐにもう割とお金のこと結構意識しだしたんですよね。もう早く作らなければならないっていう。で、まあ、最初はですね、まあ、大学のその学校でま、二人とも、まあ、働かせてもらったんですけれども、まあ、働ける時間も限られてますし、最低賃金だったということもあって、まあ、全然たまらないわけなんですよね。まあ、なんとかお金の勉強していかなければならない。早く作らなければならないということで。で、まあ、僕はその、まあ、当時、まあ、彼女、まあ、2005年に、まあ、eBay でその物を売るっていうノウハウですよね。まあ、それは知ってたんですよね。で、eBay っていうのは日本でいうヤフーオークションみたいな、そういった感じになるんですけれども、インターネットで、物を売買するっていう、そういった、まあ、それの世界、ヤフオクの、まあ、正解バージョンみたいな感じのやつ。で、まあ、それ2005年に、まあ、その彼女にすでにやってたんで、まあ、やり方だけ聞いてですね、まあ、僕はそれを柱にしてやっていこうとするんですけれども、まあ、なんせやり方がちょっと、まあ、わからないと言いますか、周りでやってる人が少なかったっていうのもあって、まあ、なんせ、ま、間違いだらけで、もう勉強代をいっぱい支払って、あんまり利益が出なかったんですよ。で、まあ、割とお金早く必要っていうことで、まあ、卒業してからですね、まあ、僕すぐ会社を起こすわけなんですけれども、何にも軌道に乗らないんですよね、自分のやろうとしてることが。で、まあ、これはまずいと思って、もうとりあえず側近性のあるものとして、もう背取り、その eBay とかよりもっと側近性のあるもの何かってたどり着いたのが、フリーマーケットだったわけです。で、これがですね、まあ、雨の日とちょっと関係してくるんですけれども、まあ、フリーマーケットアメリカでは、まあ、日本もかもしれませんけれども、めちゃくちゃ盛んなんですよね。まあ、その駐車場みたいなところで、まあ、テントみたいなものを出してですね、そこで物を売るという感じなんです。で、まあ、その時、まあ、結構やっぱ売れてたんですよ。で、自分たちも本当辞めれない。それをで辞めるとお金がもう止まっちゃうんですよね。そのキャッシュフローが。で、一回行くと、お札、まあ、一回行くとですよ。大体こんな感じになるんですよ。まあ、アメリカはですね、その100円っていうか、まあ、1ドル札、まあ、それが約100円として、それがお札なんですよね。札束。ですので、まあ、結構、一回行くとこれぐらい溜まってですね、なんかすっごい自分も売り上げたような感じになるんですよ。
で、これがですね、まあ、なかなかしんどくてですね、まあ、何回も、もうやめようと思うんですけど、もうやめれないんですよ。それストップしちゃうと、その自分の、まあ、ビジネス、まあ、そこで物を仕入れたりっていうところもうそういう軸ができてしまってて、まあ、やめれなかったんですよね。で、それがですね、数年間続いたんですよ。6、7年ぐらいやったと思うんですよね。本当に休みなくやってたんですよ。めっちゃくちゃしんどい。もう日射病に何回もなりますし、もう本当に大変だったんですよね。で、僕らっていうのはもうそういった遊ぶとかそういったことがなく、もう何年間も最初はもうずっとその、まあ、やってきたわけなんです。でですね、まあ、ここでこういったことが出るんです。なんかね、ロサンゼルスっていうのは、まあ、雨が非常に少ないんですよね。めったにっていうか、まあ、冬はちょっと固まって降る時もあるんですけれども、まあ、少ないんですよ。なんせその雨が。で、それがですね、ちょっと固まっていた時期があったんですよ。天気予報を見ても、もう次の週も、雨、もう結構がっつり降るっていうような、土日ま、もう降るなっていうような、そういう週があったんですよね。で、これも仕事にならんなと、まあ思った仕事、まあそのガレージセールですね。まあ僕、フリーマーケット、それメインだったわけなんですけれども、で、まあこれを機になんかできることないかなと思ったんです。で、もう来週も再来週も雨だなと思って、で、その時にですね、じゃあもうこの際に結婚してしまおうと思ったわけなんです。もうそれ、本当にそれが、結婚しようと思った、きっかけなんですよね。まあ人をちょっと笑うかもしれませんけれども、まあ本当にそんな感じで結婚を決めたんですよ。もう雨な日、もうどうせできないならね、もうそうやって式をパッと上げてしまおうということだったんです。ほんでですね、まあ僕らは、まあその結婚といっても、まあそんな費用がないわけなんですよ。少ないんですよね。ね、そんな蓄えが、まあ資産って呼べるものがまあ少なかったものですから。で、なんかその当時その友達とかの間で、ラスベガスに行けばですね、なんか割と結婚がその書類の手続きとかですね、なんかサクサクできるよ、すぐ終わるよ、みたいなことを聞いたんですよ、周りから。で、自分の周りでもなんか当時、ラスベガスで結婚している人がいまして、で、まあ二人でですね、まあ手配して、ね、ラスベガスで、まあ結婚を、まああげるという、まあそういう、オチと言いますか、まあオチも何にもないんですけれども、まあそれがいきさつなんですよ。その時ですね、天気予報で雨が降ってなければ、もしかしたらまだ結婚とかしなかったかもしれません。それはわかりませんけれども、まあ僕らっていうのは、そのもうすぐ、まあお金を、まあ、作るという目標の中で、まあ、二人でそのパートナーとして、まあ、戦友として、やってきたわけなんですよ。その一つの目標に向かって。で、よくその付き合って、まあ、お互いの価値観がまだわからないから結婚無理とか、そういう話とか、なんかスルーされる方いらっしゃらないでしょうか。で、僕らの中でですね、そういったことって、もう価値観が違うとか、そんなことも分かりきってることなんですよ。自分の好きなものとか嫌いなもの、育ってきた定義とかですね、もう国によって、まあ、全然違うんですよね。で、日本人がこれが正しい、まあ、これはいいことと思っていることが、他の国ではまあ全く違うかったり、するわけなんです。で、そんな中でですね、まあ、もう価値観とかも全然違うんですよ。ただ、お金を作っていくという目標のが一緒という、ね、なんとか乗り切らなければならない。彼女は家族にお金を送らなければならないという、早く作らなければならないっていう目標の中で、まあそのパートナーとしてですね、まあ、結婚した方がいいかなと、まあ思ってしたっていう、そういう話になるんです。で、ちなみにですね、まあ、結婚した費用ですね。で、書類ですよ、書類。その書類がね、なんか確か、メアリッチライセンス。メアリッチライセンスっていうものが、それが必要だったんですよ。その結婚するのに。で、それがですね、ちょっと記憶が曖昧なんですけれども、約50ドル、約5000円ですね。それをなんか確か支払った感じが、記憶があるんですよ。で、それが、まあ、それ多分ロサンゼルスでもできると思うんですけれども、なんか、その当時はみんなラスベガスが早いっていうので、パパッとできるっていうので、まあ、したっていう感じなんですよね。で、まあ、彼女、まあ、嫁の方はですね、なんか、まあ一応それなりにね、なんかチャペルみたいなそういった式をあげたいとか、そういう、まあそういう式とか、そのブーケットとか、まあそういうの、写真とか撮ったりしたいって言ったものですから、うん、で、まあ一応調べてですね、まあそういったプランがあったんですよね。で、そういった、その写真とか、そのブーケットとかですね、そういった、なんかツアーといいますか、そういうプランがあるんですよ。そういうセットを、まあ一番安いやつが、なんか2500ドル、約25万円ですね。まあ、それを、まあ、申し込んで、まあ、一応、その、チャペル、それなり、まあ、式と、まあ、したわけなんですよ。
で、まあ一応なんか、あとね、なんかリムジンを乗って、リムジンを使って、そのラスベガスのホテルを、まあちょっとあっちゃこっちゃ回るとか、そういったサービスとかもなんか組まれたりとか、で、そのホテルを、あの、ホテル内で写真をバババッと撮れる、そのカメラマンの費用とかですね、まあそれも込みでした。あとですね、ちなみになんか外で結婚式の、その、あ、外でも写真撮りたかったらプラス200ドルしてくださいっていうので、なんか2万円お支払いして、まあ外での、そのね、いろんな有名なホテルあるじゃないですか、ラスベガスのホテルとか。うん、まあそういった、あ、ちょ、まあ回ったりしながら、まあそういう、ちょっと写真撮ってですね、まあ終わったっていう、まあちょっとそういった、まああんまり、まあオチのない、話に、なるんですけれども。で、まあそれが2500ドルでした。で、一応ですね、まあウェディングドレスは着たのかとか、まあ興味ある方わかるか、あるかわかりませんけれども、一応、まあめちゃくちゃなんか安いローカルの、まあ小さいお店屋さんで、その彼女が見つけてきた、そのウェディングドレスあるんですよね。で、それは、なんか、800ドルとか言ってました。約8万円。で、なんか買ってきてですね。まあ僕は、タキシードっていう、それを着てですね。それは僕はレンタルしたんですよ。ちょっと記憶、何ドルか忘れたんですけれども、まあ彼女の方は800ドルで、そのウェディングドレスを、まあ、一応作って、8万円、約8万円ですね、作って。で、まあ一応、まあそれなりの、まあ式を挙げたということなんです。まああとですね、ちなみにウェディングドレスはもうね、そのあっても着ないだろうっていうことで、先日、メルカリでね、ずっとキープしてたんですけれども、それ800ドルで買ったらなんか100ドルぐらいで一応なんか売れが欲しいっていう人いらっしゃったものですから、それでまあ売らせ、メルカリで売らせてもらったっていう感じです。一応ですね、ちょっと写真、今一緒にちょっとね、奥さんの手料理見たいとかですね、まあそういったご興味ある方もいらっしゃったんですけど、なんかちょっとまだ照れくさいっていうことで、まあ、最後にですね、まあ、ちょっと写真、ちょっと、あったんですよ、一枚。で、これ、まあ、こんな感じでちょっと撮ってきたっていう。はい、これ、まあ、一応ちょっと写真ですね。はい。まあ、これ、一応写真撮ってきたっていう、感じです。はい。まだちょっと、なんか、YouTube、自分顔出すのちょっと恥ずかしいとか言ってたものですから、まあ、一応こんな感じで、まあ、写真撮ってきた、次第です。はい。まあ、ちょっとご興味あるか、わかりません。ある方わかりませんけれども。ただね、他にもちょっと写真いろいろあったんですけれども、今どこにしまったかわからないんですよね。で、それがですね、まあ、どっかにあるのかもしれませんけれども、でもあったところで、まあ、僕もちょっと照れくさいですし、そんなの多分興味ある方いらっしゃるかも、ま、ちょっとわからないですし、と思いましてですね。はい。まあ、今日はですね、まあ、僕が、まあ、雨が降ったから、結婚しましたという、まあ、本当にどうでもいい、話になると思うんですけれども、まあ、ちょっと、そういった動画を、まあ、今日はお話しさせていただきました。はい。まあ、いつかですね、ちょっと自分の嫁の、まあ、皆さんちょっとリクエストにあった、まあ、それ料理とかも兼ねて、まあ、一回、まあ、動画一緒に撮ってみてもいいかなと、まあ、思っている感じです。はい。ではですね、今日は、まあ、以上になります。はい。今日はですね、ちょっとピーナッツ、またちょっとレタス待っているものですから、はい。ちょっと今日はね、このレタス、はい。最近ちょっと揚げてなかったんですけれども、レタス揚げて、終わりたいと思います。はい。またですね、なんかちょっとコメントとかありましたら、残していただけるとですね、嬉しく思います。はい。ではですね、今日は以上です。最後までご視聴ありがとうございました。はい。このような話で、なんかすいません。はい。